衆議院議員ゆえひろからのお訴えでございました。大パ前にお集まりの皆様、大変お待たせいたしました。ゆえひろ前衆議院議員の同志である元環境大臣、前衆議院議員の細野豪志さん、ただいま到着されましたので、一言皆様にお訴えをしていただきたいと思います。お願いいたします。ご紹介いただきました細野豪志と申します。本当にあの川崎、市内でこれだけですね、本当に、わざわざ劉博文さんのためにお集めいただいてありがたいなという気持ちでいっぱいでございます。実は私も3時に来る予定だったんですが、朝あの報道2001という番組に出まして、ね、そこからすぐ房総半島の方に飛びまして、そこで何か所か街頭演説をやったり集会をして、まあ、1時間ちょっとで来るかなと思ったらかなりの渋滞でございまして、なんとかこの何て言いますか、会合の最後に間に合ったような形でありますが、皆さんとこうしてお会いをできて大変光栄でございます。ついついですね、衆議院議員の細野豪志でございます言いそうになるんですが、もう衆議院議員ではありません。もう前衆議院議員ということなんですね。なぜ前がつくかというと、皆さんお気づきの通り、もう解散をしたからであります。まあ、この解散ですね、さまざまなことが言われておりますが、やっぱりですね、気になってしょうがないのが、なぜ解散をしたのかがよくわからない。もうあんまりね、このことばかり言いたくないんですが、700億円というお金は結構な金額なんです。まあ、皆さんね、1億円超えるとね、まあ、あんまりどれぐらいの金額かよくわかんない。まあ1000万円ぐらいならなんとなくわかるけど、1億円、まあそれぐらいまでかなと。10億、100億というとよくわからないでしょう。劉さんとその話をしていてですね、劉さんその話しました？してない。700億円ってこういう数字なんだよっていうのを教えてくれました。皆さん、劉さんといえば専門家、何の専門家かご存知ですか？教育なんです。この人はね、党は関係ないんですね。自民党だろうが維新だろうが公明党だろうが、教育問題であればもう必ず劉さんに尋ねてくる、相場は決まってる。それぐらい教育の劉博文の名前はですね、国会で知れ渡ってる。その劉田さんが言うんだから間違いない。皆さん、小学校の35人以下学級ってご存知ですか？先進国の中で40人とか、そんな人数で一クラスやってるのは日本ぐらいなんですよ。こんな非常識なことはいかんということで、小学校1年生から35人以下学級に実現をしていこうということで、我々は政権を取った時に劉さんも政務官と副大臣をやって実現をした。1年生実現をしました。2年生もなんとか実現をしました。いよいよ来年から3年生という時に政権が自民党に戻った。ピターッと止まりました。今はですね、これ3年生以降は35人以下学級にはなっていなくて、それだけではなくて財務省が変なことを言い出したんですよ。35人以下学級は効果がないから40人に戻そうって言うんです。皆さん、私はね、恥ずかしいと思います。先進国の中でこれだけ子供が少なくなっていて、人が一番大切なこの国において、一学年の人数を再び40人に戻すなんていうことは恥ずかしいことです。皆さん、話がちょっと横道にそれましたけども、この小学校中学校に全て35人以下学級を実現をするのはぴったりこの700億円があればできるんですよ。皆さん、これだけ大きな金額を投じてなぜ今解散なのかということがほとんどの皆さんわからない。野党の我々だけではありませんよ。昨日一昨日か解散をした時にマイクの前ですぐに喋った人がいる。この神奈川の小泉進次郎さんが、国民はよくわからないでしょうねというような話をしていた。自民党の人ですらわからないんだから、国民はさん、わかるわけがないじゃないですか。私たちはですね、解散に大義ないと思ってます。やらなければならないことたくさんある。燃料の値段上がってますからね。東北や北海道の人たちは燃油対策してくれ、灯油の値段をできればできるだけ補助してくれという、こういう声が上がってるんです。本来はそれにも応えなきゃならない。それでも解散をしたのは安倍総理のわがまま以外ないと私は思います。しかしね、皆さん、ここまでは前置きいいですか。この解散には大義ありませんよ。しかしこの大義なき解散にしっかりと意味を持たせて戦う責任が我々野党にはあるんですよ。そしてその第一は、今の国会には緊張感ありません。我々頑張ってますけどね、
何しろ国会議事堂の中で言うならばね、端の方でもう本当にひそやかに我々はいるんですよ、人数少ないから。結果として皆さんどうですか、女性の活躍推進法案、地域の創生法案、立派な法案を出した出したと言っていたけれども、そんな法案なんかどうでもいいと言って解散したじゃないですか。安倍総理の眼中には国会はないんです。皆さん、その問題だけではないですよ。例えば集団的自衛権の問題、実はね、劉さんも私も安全保障というのはあんまり党派にこう左右されない方がいいだろうという考え方なんです。だから尖閣諸島の問題とか、さらには例えば朝鮮半島有事みたいなことを考えたときに、自衛権のあり方は柔軟にこれから考えていかなければならない面があると考えている。しかしね、皆さん、ああいう集団的自衛権のような大事な問題を国会が閉じているときにやるのはいけません。さらには法律という国民の代表が堂々と議論してやるなら、さまざまな議論はあっていいけれども、勝手に18人が閣議決定でサインしただけで、ああいうことをやってはいけません。皆さん、もう一度申し上げます。今の安倍政権の眼中に国会はありません。国会が眼中にないということは、国民が眼中にないということであります。我々はもう少し数を増やさせてもらって、国会という場所で緊張ある堂々たる議論をして、安倍政権が問題あれば指摘をする、そして問題がある我々が提案をする、そういう国会を皆さん作らせていただけないんでしょうか。皆さん、この解散には大義はありませんが、意味があります。もう一度申し上げます。その意味の第一は、国会に緊張感を持たせることによって本当に必要な議論をしていく、そういう場所にもう一度国会をしていくことです。そしてもう一つ、やはりですね、大きな争点があります。それはやはりアベノミクスの問題ですね。皆さん、確かに株は上がりました。しかしこの株が上がった中で、いろんなものがリスクにさらされていることを皆さんご存知でしょうか。皆さんが納めていただいている厚生年金や、さらには国民年金の基金が全部で約130兆円溜まっている。今度は兆というお金が出てきた。ちょっともう想像できない金額だけども、とにかく巨大なお金がそこに溜まっている。そしてこの130兆円に安倍総理は目をつけました。皆さんご存知でしょうか。この130兆円のこのお金の中のかなり多くの金額が、この年金の基金から投資をされること、株に投資をされることによって使われていることをご存知ですか。ご存知の方、ちょっと手を挙げてみてください。さすが川崎の皆さん、私の地元の人はなんか 2,3 人しか知りませんでした。やっぱり川崎の皆さんはちゃんと物事を見ておられますね。今ですね、この年金の基金のうちの、年金の基金、失礼しました。ですね、あ、そうだ、何の話してましたっけ年金基金の話なんですね。そう、ですね、GPIF だね、GPIF のこの資金がですね、半分は株に投資をされる。ちょっとあまりに興奮してちょっと忘れちゃいます、すいません。このですね、GPIF のお金の半分が年金に投資をされるということになってしまって、株に投資をされるということになってしまって、確かにそれで株が上がってるんです。でもね、皆さんね、確かに株は上がってますよ。しかし、株というのは上がることもあれば下がることもありますよね。そのことに皆さんの年金のこの基金を使うことに皆さん、賛成ですか、反対ですか。多くの皆さんは不安を感じるでしょ。実はこの先は知らない人も多いと思う。株だけではないんですよ。このままの状況を放置をすれば、その年金のお金が今度は不動産にも投資をされる、未公開株にも投資をされる。私が一番やめた方がいいと思うのは、商品先物取引までお金が使われる。これやめてもらいましょうよ。皆さん、いかがですか。つまりね、確かに金融緩和、円安によって株は上がってるけれども、本当にそれが中身のあるものかどうかは、皆さんがしっかり厳しい目でご覧をいただくべきだというふうに思います。そして本当の意味でこれからやっていかなければならないこの方向性を、私どもはこの選挙でお示しをしたい。私、先ほど千葉に行ってました。
野田元総理のお隣の選挙区だった。分厚い中間層、これが野田総理のずっと言ってるテーマだった。今日はかなりご年配の方も多いですが、皆さんの時代は頑張れば給料上がった、頑張れば年金や医療のサービスを受けることができた、そういう時代だったんではないでしょうか。今はなかなかそうなってないんですね。私のような40代30代20代の人間というのはなかなか正社員になれない時代があった。それは非正規社員の範囲が広がったからなんです。今出てきているこの法案というのはさらに非正規社員の皆さんの範囲を広げることによって、年収で言うならば200万とか300万の人たちの範囲がさらに広がる。これを私は止めていきたいと思うんです。皆さん、これはですね、若い人たちだけのためのことで言ってるんじゃないんですよ。むしろそのことによって日本社会全体が変わっているということに皆さん気がついていただきたい。少子高齢化が進んでますよね。なぜ少子化してるんでしょうか。結婚してる人たちの中では出生率というのは40年前と今とほとんど変わってない。ちょうど2人の子供が生まれてるんです。ところが結婚しない人の割合が増えた。結婚しない人の割合が増えたのは今うなずいていただきましたけれども、年収で言えば200万とか300万の人が増えて、本来であれば30代40代といえばちょうどこの分厚い中間層に加わらなければならない、その層が今そうならない状況になっているという、このことに原因があるんです。皆さんもう一回考えてもらいたい。株が上がってね、 1億円以上の資産を持っている人の割合が2割ぐらい増えたと今日テレビで言ってました。これはいいことかもしれない。しかし一番大事なことは何ですか。私は1億円以上の資産のある人がどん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 増えることが国の政治の目標であってはならないと思う。そうではなくて、頑張ればちゃんと給料がもらえる、そして結婚することができて子供を作ることができる、そして医療のサービスや年金のサービスや、やがては介護のお世話になることあるかもしれない、そういうサービスが受けることができるような均等労働、均等待遇という、こういう政策を進めるのが政治の仕事だと私はそう考えてるんです。皆さんいかがでしょうか。我々が目指すべきはこの分厚い中間層をしっかり形成をしていく、そしてそのために企業の社会保障負担もできるだけ軽減をしていくことによって、経営者の皆さんにとってもね、法人減税は一部の企業にしかですねメリットありません。むしろ雇ってる人たちの社会保障の負担を軽減をして、正社員を雇いやすくする環境を作る、このことに私どもは大きな方向性として努力をしてまいりたいと、そのように思っております。そしてもう一つ考えてほしいことがあります。なぜ今消費増税について理解が広がらなかったのか、このことであります。その第一の理由は皆さん覚えておられますか。2年前の約束を、あの野田総理と安倍総裁の約束の中で定数を削減をする約束が全く反故にされた。これは忘れちゃダメですよ。皆さん、定数削減をして行革をして、まずは増税を皆さんにお願いをする前に身を切る改革をやる切る、これを私どもに訴えかけをさせていただきたいと思うんです。そして最後にもう一つ訴えかけたいのは、冒頭で年金の話をしましたけどね、年金とか医療とか介護とか子育てとか、この問題を私たちにやらせてほしいんです。細かい制度は今言いません。私この間 GPIF の質問をしていてね、ちょっと分かったことがある。安倍総理がいて、麻生副総理がおられて、そして塩崎、厚生労働大臣がおられました。皆さんですね、やっぱり我々とはちょっと育ちが違う。大変恵まれた環境で育たれて、当然たくさんご自身でも株を持っておられる。私は一つも株持ってませんけど、別に妬んで言ってるわけじゃないんです。彼らの頭にあるのは株をたくさん持ってる株主のことが頭にある。しかし彼らの頭の中にないものがある。それは一生懸命年金保険料を納めている皆さん、そして今年金の保険料を納め続けて年金をもらっている私の両親もそうでありますけれども、そういう人たちのことが頭にない人たちに
このことをいくら言ってもですね、これは伝わらないということに皆さんそろそろ気づかれた方がいいのではないでしょうか。皆さん、そしてその役割をですね、私は頑張って果たしていきます。いつまでも我々はね、菅さんとか鳩山さんの政党じゃないですからね。皆さん、もう時代は変わりました。次は劉表文さんの時代、そして私の隣の星も劉さんと一緒にもう一度この民主党はもちろんですか、野党陣営全体を立て直して、皆さんの思いを国政で実現をするために努力をすることを約束いたしますので、どうぞ皆さんよろしくお願い申し上げます。皆様ご清聴ありがとうございました。元環境大臣細野豪志同志よりもご挨拶がありました。ただいまからその前に、すいません、この麻生区から提出をされていました吉田大臣、はい、皆さん、ちょっとまだ行かないでくださいちょっとでかい声私出しすぎましたので申し訳なかったんですが、こちら吉田大成さんといいましてね、神奈川で県会議員、劉さんの仲間です。で実はですね、吉田さんは本当の出身は山形でありまして、今度山形3区で挑戦をすることが決まりました。お願いします。皆さん知り合いませんか、山形。いらっしゃる、きっとね、川崎の、ありがとうございます、川崎の方であればお知り合いいると思うので、ちょっと本人が一言挨拶しますので、ぜひ応援をしていただきたいと思います。お願いします。ありがとう、麻生区の皆さん、ご無沙汰をしておりますと言いますか、先週金曜日にですね、急遽その解散の日に山形3区より民主党公認で立候補、決まりました。この麻生区から16年間お育てをいただいてまいりました県会議員の吉田大成でございます。突然の話で皆さんにろくなご説明をすることもできるままに山形へ移動するというところでありましたが、今回こうして新しいステージチャレンジする機会を党よりいただきました。劉さんと一緒に力を合わせて今まで16年間麻生区の皆さんにお育ていただいてまいりました私でありますが、そのご恩にしっかりと報えるために山形の力、この日本を刷新する、その全力でこの選挙戦まずは戦ってまいりたいと思います。私の選挙区となります山形3区は鶴岡市、酒田市、新庄市、それを中心とする庄内、最上の地域の選挙区となります。大変麻生区とは全然違うバカでかいエリアをの選挙区であります。なんとかそこでこの民主党の火をしっかりと起こしていく、その役目を私は担わせていただいたと思っております。全力で頑張ります。山形3区のお知り合いぜひともご紹介いただきますようお願い申し上げます。ありがとうございます。皆様、環境大臣細野豪志前衆議院議員より一言ご挨拶をさせていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは、細野豪志でございます。ついつい衆議院議員のと言いたくなるんですが、もう私は衆議院議員ではありません。2日前に解散をしました。解散をしましてね、やっぱり誰と一緒にこれから政治活動したいかいろいろ考えて、一番初めにやはり劉さんのところに来たいと思いましてね、この選挙区に来たんです。皆さん、私は民主党の同僚議員なんですが、あえてその立場を離れて申し上げます。党は関係ないんですね、政治家っていうのは。誰が信用できるか、そして誰が一番情熱を持ってるか、政策を持ってるか、そのことから考えたときに、劉表文さんという人は党派を超えて今必要な人になっているということを皆さんに知ってもらいたい。ご存知ですか、教育の問題、これまでいろんな難しい問題があった、教育基本法の問題、教育委員会の問題、
そういった問題一つ一つを丁寧に議論を重ねて、合意できるものは合意をする、民主党としても前進させるべきものは前進をさせる、それをやってきたのが劉博文さんなんです。そしてスポーツの問題、2020年、もう年が明ければ5年後にはオリンピック・パラリンピックですよ。それこそ森喜朗元総理をはじめ並み居る自民党の議員がスポーツの問題について一目置くのが劉博文さんなんです。だからまず皆さんにお願いをしたい、民主党としてもお願いをしたいけれども、あえてその問題を話して考えた時にも劉博文さんを堂々たる成績でもう一度国会に送ってもらいたい。よろしくお願いします。ぜひともお願いを申し上げ、その上でもう一度皆さんに考えていただきたいのが解散の問題です。まあいろいろ思うわけです。700億円あればね、劉さんがずっとやってきた35人以下学級が小学校中学校で全部で実現をするんです。本当はそういうことに使いたいですよね。大義なき解散は私は本当にもったいないし、お金が、そして安倍総理がそれこそ今やれば得だという打算に基づいたものだから、私は個人的にはなんでかなという思いがある。しかし皆さん考えてくださいよ。大義なき解散だからといってみんなが見過ごしてしまって、ましてや投票に行かずにやり過ごしてしまったら得をするのは誰ですか。解散をした殿下の宝刀を抜いた安倍総理自身が一番喜ぶんですよ。そうだ。何しろ4年間国民の皆さんから白紙委任状をもらったようなもんだから、何でもできる環境が作られてしまうじゃないですか。これは避けた方がいい。私はね、歴代自民党政権見てきました。劉さんはもっと長く見てきたから、この後劉さんに話してもらった方がいいかもしれないけども、歴代自民党政権の中で安倍政権っていうのはね、極めて変わった性格を持ってますよ。どういう政策、性格を持ってるかというと、国会を軽視をしている、野党との間で合意を作ろうとしない、自らが正しいと思ったら国会なんて目もくれず物事を決めていく、そういう政策を持っているのが安倍政権なんです。そしてその象徴が集団的自衛権の問題、皆さんご存知だと思いますが、劉さんも私もですね、安全保障の問題を党派を超えてやっていこうと考えてきた。だって皆さん、尖閣諸島の問題や例えば朝鮮半島の問題、党は関係ないじゃないですか。だから自民党の皆さんが胸襟を開いて安全保障の問題、自衛権の問題、一緒に考えてみようじゃないかといえば、十分それを受け止める気持ちが我々にあったんです。ところがどうでしょうか皆さん、それこそ国会がない時に閣議決定だけであんな大事なことを勝手に決めていいんですか皆さん。ダメ。これはダメなんです。ですが皆さん、ここは考えてもらいたい。解散に大義はありません。しかし今回の解散で問われていることはあるんです。選択肢はあるんです。それはもう一度まともに議論ができる国会を取り戻すこと、そしてその時に単に反対するだけじゃなくて、建設的に提案できるような野党をもう一度作っていく、そのことを皆さん力を貸していただいて、劉博文さんに託していただけないでしょうか。よろしくお願い申し上げます。ちょっと実は私は6時過ぎに東京に行かなければならないので、最後に一つ二つだけかいつまんで政策の柱を申し上げますね。私今日ね、朝報道2001という番組に出たんです。そうしたら立派になった、ありがとうございます。そしたらね、あれフジテレビの番組なんですが、フジテレビの方からこういう情報があった。資産が1億円以上の人たちが2割ぐらい増えたということがそこで言われていた。いいことだと思います、お金持ちが出てくるのは。しかし本当に政治がやらなければならない役割は、1億円の財産を持っている人をたくさん増やすこと、これが本当に政治の役割か、私は違うと思います。そうじゃなくて
今200万300万というこういう給料で頑張ってる人がちゃんと働けば給料がもらえる、ちゃんと働けば結婚もして子供を作ることができる、こういう方向を示すことこそ政治の役割なんではないでしょうか。皆さん、それが私どものやりたいことなんです。そして経済もそれで良くなる。だって皆さん1億円あったって全部使うの難しいですよ。でもね、200万円の人が300万円になったら子供ができて子育てにお金を使うじゃないですか。400万円になったらローンを借りて家を建てることができるかもしれないじゃないですか。そうだ、そういう人たちを支えることによってこの国に分厚い中間層を取り戻す、これが皆さん政治の役割なんですよ。そしてその役割を私ども民主党に、そして劉ひろみさんに果たさせていただきたい、そう思います。そして最後にもう一つだけ、約束違反はちゃんと皆さんに指摘をしていただかなければなりません。定数の問題、もう一度言いますよ皆さん、このまま大義なき解散で皆さんが投票に行かずに安倍さんでいいんじゃないですかということになれば議員定数の削減は進まないでしょう。行政改革、無駄遣いをなくす、これもいつの間にか忘れ去られるでしょう。そうだ、こんなことを許しちゃダメなんです。もう一度最後に言います、今必要なのは300議席を超える自民党議員を ましてやですね、さらにこれを増やすとか同じだけの人数を国会に送り込むことではありません。そうではなくて野党を強くして堂々と議論をできる環境を作ること、そのことに皆さん力を貸してください。そしてここでは私は最も信頼をする劉ひろみさんがいますから、お耳を貸していただいてご支援をいただきたいと思います。よろしくお願い申し上げます。すいません、これで離脱をいたしますので、劉さんよろしくお願いします。ありがとうございました。どうもありがとうございます。